今月いっぱいは自粛かな。今回はこれまでの動画で保留になっていたものを修理します。バーティー。動きますがパソン歯車は接着剤対応。交換できるものを交換します。モーターピニオンの普通の歯車に交換するので、相手方のクラウンギアも交換します。クラウンギアを外します。新しいクラウンギアをつけてみます。モーターにはいつもの歯車。しかしクラウンギアが入りません。削ります。入りました。少し良くなったようです。他の歯車の影響がまだ大きいかもしれませんね。今回はここまで。リッキーポッポ。元気なのですが、パソン歯車が残っています。ではこれを外して。またもクラウンギアと、そして 10T の歯車を使います。削って入れてみて、近い大きさになりました。こんな感じ。きちんと噛み合っていそうです。良さそうです。トミカエクスプレスのこの歯車、20T の方はまだ繋がっていますが、ハイスピードの 14T はすっかり割れています。これらの歯車で何とかします。14T の方は切って薄くしました。普通に欲しい。全然2等分にならず、もう一方は厚いです。
薄い方を入れてみました。ちょっと心配。厚い方を入れてみました。こちらにします。なお、クラッチの機能は諦め、接着剤で固定します。良さそうです。ドナルド。モーター回りますが、歯車一つついていません。こんなものを拾ってありました。直径2ミリの真鍮丸棒だと思います。シャフトとしてちょうど良い太さです。では分解を進めて。必要な長さを検討。9ミリほどに切って、ハンダを盛ります。叩いてハンダの形を変えます。使えそうです。取り付けます。良さそうです。っていうか、このサイズのリベットを持っていればよかったんですね。今回交換した部品たち。今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。